こんにちは、本開発チャンネルのサムです。今回は米山公弘さんが書かれた脳が老化している人に見えている世界という本を解説します。今回の目次は以下の通りです。 1. 脳を知る。 2. その思考を続けるとボケてしまう。 3. 70歳からのやってはいけない生活習慣という順番で解説していきます。最近言葉がうまく出てこなかったり、相手の話が理解できなくてイライラすることはありませんか？同じ話を繰り返してしまったり、昨日食べたものを思い出せなかったりすることが増えてくると、もしかして認知症？と不安になることがあるかもしれません。まず知っておいてほしいのは、脳の老化は実は成人後すぐに始まっているということです。よく年のせいで記憶力が落ちたと言いますが、脳の老化は若い頃から徐々に進んでいます。ただ老化の進み具合には個人差があるため、若くして脳の衰えを感じる人もいれば、高齢でも驚くほど頭が冴えている人もいるというわけです。この違いはどこから来るのでしょうか？本書では脳の老化を防ぐために知っておくべき習慣や、逆に老化を進めてしまう間違った習慣を紹介されています。脳をいつまでも健康に保つ方法を学ぶことができるのでおすすめの本です。というわけで、1. 脳を知る。この章では3つのポイント。脳は年をとっても成長するのか、物忘れと認知症は違う、脳を元気にするためにできることはあるというポイントを解説します。まず1つ目のポイント、脳は年をとっても成長するのか。多くの本では脳の神経細胞は年齢とともに減っていくと書かれています。しかしこれはあくまで使われていない脳細胞が減るという話です。脳の細胞が減ることと脳の機能が衰えることは必ずしも同じではありません。脳の発達は主に10代まで続きますが、それは脳のピークとは限りません。実は脳の様々な機能のピークは年齢によって異なるんです。例えばボストン大学の研究者ジョシュア・ハーツホーン博士によると、計算能力や新しい情報を学ぶ力は50歳前後がピークで、語彙力に至っては67歳前後が最も高いという結果が出ています。つまり若い頃にピークを迎えるのは一部の機能であり、中年以降に強くなる力もあるということです。さらに脳は鍛えられるという研究結果もあります。ロンドン大学のエレノア・マグワイア博士の研究によると、ロンドンのタクシー運転手は脳の海馬という記憶を司る部分が一般の人よりも発達していたことが分かりました。これは日々膨大な道順を記憶し、長年脳が訓練されているからです。脳神経細胞が増えるという従来の常識を覆す発見となりました。この研究からもわかるように、脳は何歳になっても鍛えることで成長し続けます。では続いて2つ目のポイント。物忘れと認知症は違う。物忘れと認知症の違いについて分かりづらいと感じる方も多いかもしれません。ここで両者の違いを簡単に説明します。まず物忘れは年齢による自然な衰えです。例えば、昨日何を食べたかを思い出せないことや、どこに鍵を置いたか忘れることなどが挙げられます。しかしこのような物忘れは日常生活に大きな支障を来すことはほとんどありません。一方で認知症は病気によって引き起こされる記憶障害を含む深刻な症状です。代表的なものとしてアルツハイマー型認知症や脳血管性認知症があります。これらの病気では記憶障害が初期症状として現れ、進行すると生活に支障を来すほど重篤な症状になります。ただし全ての記憶障害が治療不可能なわけではなく、治療が可能な場合もあります。例えば認知機能の低下が見られても、適切な診断や治療を受けることで進行を遅らせたり、場合によっては改善させたりすることが可能です。もし記憶障害や認知機能の低下が気になったら、早めに神経内科や内科を受診し、血液検査や甲状腺ホルモンの検査、さらには脳の CT や MRI 検査を受けましょう。年のせいだから仕方ないと諦めず、必要であれば治療を始めることで認知機能の低下を防ぎ、質の高い生活を長く楽しむことができます。長寿社会において健康で楽しい生活を送るためには、早期の検査と適切な治療が鍵となります。では続いて3つ目のポイント、脳を元気にするためにできることはある。脳が変わるということは、脳神経細胞同士のネットワークが変化し、新しい回路が作られることを意味します。これにより脳内の情報の伝達速度が速まり、脳の働きが向上するわけです。ではどうすれば脳のネットワークを増やし、脳の機能を高めることができるのでしょうか？答えは外部からの刺激を増やすことです。しかしそうは言っても、苦手なことに無理して取り組むのは逆効果になります。例えば算数が苦手な人が無理に算数ドリルをやると、ストレスを感じ脳に悪影響を及ぼす可能性があります。ストレスがかかると脳はコルチゾールというホルモンを分泌し、これが過剰になると脳の神経細胞を破壊してしまうこともあるんです。そのため脳にとって本当に良い刺激は好きなことをやることになります。脳は好きなことをしている時には疲労を感じにくく、むしろその活動をもっと極めようと変化していきます。例えば絵を描くのが好きな人なら、どんどん絵を描けば脳が活性化されます。また英語の勉強が好きな人なら、英単語を覚えること自体が脳を鍛える活動になります。多趣味な人はすぐに好きなことを見つけられるでしょうが、好きなことが何かわからないという人もいるでしょう。そういう人は無理に学術的なことやアーティスティックなことに手を出す必要もありません。大切なのは心がときめくこと、興味を持つことです。人それぞれ興味を引くものや心がときめくものは異なります。その個性こそが脳の特性であり、それを生かすことで脳の活性化が促されるんです。
では、続いて2、その思考を続けるとボケてしまう。この章では3つのポイント、何をしても楽しくない、文句が増えた、自分は老害かもしれないと気になるについて解説していきます。まず1つ目のポイント、何をしても楽しくない。小さな幸せを思い浮かべるのが難しい時、心が沈んだり何をしても楽しさを感じられない状態に陥ることがあります。これはストレスや心の疲れが影響しているかもしれません。そんな状態を解消するための一つの方法として、感情を動かすことが大切です。心を揺さぶる経験が脳と心の元気を取り戻すきっかけになります。感情を動かす方法として、例えば本や映画といった作品に触れることが挙げられます。しかし何もやる気が起きない時は、そういったものに手を伸ばすことさえ面倒に感じることもあるでしょう。そんな時におすすめなのがスポーツ観戦です。スポーツ観戦には予想以上に脳と体に良い影響があります。特に他の人と一緒に観戦しながらコミュニケーションを取ることが認知症予防に役立つという研究結果が出ています。さらにスポーツ観戦は見るだけでも十分に効果があります。スポーツ観戦中、脳のミラーニューロンと呼ばれる神経が活性化し、選手たちの喜びや悔しさを共有することができます。こうした感情の動きが脳内でドーパミンを分泌させ、意欲ややる気を高めるんです。ドーパミンはうつ状態の軽減に役立つだけでなく、記憶力や運動能力の低下を防ぐ効果もあるため、認知症予防に貢献します。この効果は実際に競技場で観戦した場合に特に強く現れると言われていますが、テレビやインターネットを通じての観戦でも十分に期待できます。何もしたくない時こそ、スポーツ観戦のように自然と感情が動く体験を通じて脳と心を元気にしていくことが必要です。では続いて2つ目のポイント、文句が増えた。年齢を重ねると愚痴をこぼすことが増えるかもしれません。テレビを見ながら違うと反論したり、疲れた、しんどいとつぶやいてしまうこともあるでしょう。しかしネガティブな言葉を発すると、脳は自分は今ストレスを感じていると認識し、実際の疲労感やストレスを増幅させてしまいます。これを避けるためには、ネガティブな言葉をポジティブに変換する脳トレを取り入れると効果的です。例えばバカバカしいと感じた時にはユニークで笑えると言い換えるなど、脳が心地よく受け取る言葉に変換するんです。この習慣を身につけることで、脳の活性化や語彙力の向上が期待でき、ストレスも軽減されます。もしストレスの原因がテレビやニュースであれば、意図的にそれらをシャットアウトして脳に休息を与えることも有効です。では続いて3つ目のポイント、自分は老害かもしれないと気になる。年齢とともにイライラすることが増えるかもしれませんが、対人関係では対処が難しいと感じることがあります。店員の対応が不満だったり、家族に探し物を聞いた際にそっけなくされると、自分が粗末に扱われたように感じてしまうこともあるでしょう。しかしこれらの怒りは老化による認識のズレや体の変化が影響しているかもしれません。例えば加齢によって視力や視野が狭くなり、探し物が見つけにくくなることもあります。相手に対してイラッとした時は、素直にありがとうや助かったとポジティブな言葉を使うことで、脳の防御反応を軽減し、脳の健康を保つことができます。感情をポジティブに変換する習慣を身につけることで、脳の老化を防ぎ、柔軟で若々しい思考を維持できるわけです。では続いて3、70歳からのやってはいけない生活習慣。この章では2つのポイント、ボケ防止に脳トレをしている、いつも活動的に動き回るようにしているというポイントについて解説していきます。まず1つ目のポイント、ボケ防止に脳トレをしている。最近物忘れが気になると脳トレを始める人が増えています。しかしスコットランドの研究によれば、ボケ防止のためにクロスワードパズルや数読に取り組んでも、パズルを解くこと自体には知力低下を防ぐ効果がないことが示されました。しかし知的刺激の高い活動を日常的に行うことで、高齢者でも知的に活発でいられることは分かっています。具体的には楽器の演奏や庭いじりなど、楽しさを感じる活動が脳の機能を助けるとされています。自分の好きなことをするということが重要だということです。もしこれらに興味がない場合は、テレビゲームもおすすめです。ゲームを通じて手を動かし、楽しむことで脳を活性化させることができます。ただし同じゲームを続けていると刺激は減るため、新しいゲームに挑戦することでより効果的に脳を活性化させましょう。では続いて2つ目のポイント、いつも活動的に動き回るようにしている。達成感を得ると脳が活性化すると聞くと、多くの人が1日にたくさんの予定を詰め込み、次々とタスクを達成しようと頑張りたくなります。確かにやることリストをこなすことは気持ちがいいですが、体力や気分が伴わない日もありますよね。そんな日は何もしたくないという気持ちを無理に押し込まず、その日なりの行動予定に組み込むのが良いです。例えば80歳を超えても若々しい脳を持つスーパーエイジャーたちは、共通してリラックスする時間を取るという習慣があります。リラックスを持つことが脳の若さを保つ鍵だということです。ぼんやり過ごしていたらボケてしまうのではという不安も理解できますが、重要なのはリラックスの仕方です。リラックスとは心がゆったりし、難しいことを考えずに過ごす時間を指します。例えば空に浮かぶ雲を眺めたり、好きな音楽を聴いたりすることです。
このように何もしないと意識しながら好きなことを楽しみましょう。実は脳はリラックスした状態で何もしていない時に最も活性化されます。これはデフォルトモードネットワークと呼ばれ、脳がこれまでに得た情報を統合する作業を行っているんです。ただし今日は何もしたくないからぼんやり過ごすというだけでは不十分です。長期間休息しすぎると脳がインプットするものがなくなり活性化が期待できません。朝起きて今日は何もしたくないと思ったら好きなことを中心に計画を立てましょう。例えば朝から長風呂を楽しむといった感じです。自分の心地よい時間を大切にしつつ、日常に新しい情報を取り入れることで脳を若々しく保つことができるでしょう。というわけで今回の動画では、1、脳を知る、2、その思考を続けるとボケてしまう、3、70歳からのやってはいけない生活習慣という順番で解説しました。今回紹介した本、脳が老化している人に見えている世界についてまだまだ紹介できていない部分が多いです。おすすめの本ですので、ぜひ読んでみてください。いつも通りリンクは下の概要欄に貼っています。というわけで、今回の知識が何か少しでもあなたの人生の役に立てれば幸いです。自分に役立つ本を探したい。そんなあなたにぴったりのサービスがあります。え？人気動画配信者がわかりやすくビジネス書を解説。短い時間で理解度アップ。ビジネス図書館東京。